いやだからね、これもしエイブだとしても、南雲さんがエイブじゃないはずっていう、固まっちゃってるから、そこで。だからね、出てこない可能性があるんだよね。エイブだとしても。でもエイブじゃねえんだよっていう。でも俺、このエイブ系のやつはもうほんと好きだから、もう絶対知ってるはずなんだよ。どれだろう。UFO じゃねえしさ。だってブラックソーンまでやってんだぞ、俺は。俺はブラックソーンまで買ってやってんのに、知らないわけがないじゃんか、このシリーズ。ブラックソーン知らないよ、みんな、さすがにな。ブラックソーンはかなりエイブに近いゲームで。まあ、スーファミに出てるゲームなんだけどね。うん。パチオか。ほんとか。ちょうどわかんねえ。なんか銀色の宇宙人で、エイブにそっくりなゲーム。で、ローカライズされてる。洋ゲーっぽいけどな、エイブっぽかったら。なんだろう、俺、これで俺がほんと知らないゲームだったらほんとちょっとショックだわ。プレステで知らないゲームはもうないと思うんだけど、さすがに。何そう年だか、な、エイブ。怖いエイ伝ブ説ので生きてきたか危ら、ない、エイブ危ないって言ってるシーンあったと思うんだよ銀色の宇宙人って聞いて思い出したのはデストロイオールヒューマンズでした。な。危ないとか言い、まあ、山口勝平だな、それはな。エイブは55で、そのなんか危ないって言ってるシーンがあればいいんだけど、ないのかな。さっき見たのはなんだこれ。プレイ1か。南雲さん的にはちょっともう確証がつかめないってことだよね、単に。なんか指示出せるのって99だけ？初代ってなかったっけ？呼んだりするだけだっけ？じゃあ99なのかな？ ハコツです。はい。どうも。他の番組、オプ他ションの番で組出見るてはた。ず、その認知にされるシーンはグロい。オプシそョもンでそいもけ相る。手バラバラにされるだけ。確かね、俺ね、危ないとか言うと、なんか仲間が伏せたりとか、そういハうコシツステでムだっす。た気がするんだよな。仲間をね、操ってるときはね。仲間が出てくるシーンがあればわかるよな、だから。マシンガン。さあ、マシンガン撃たれたときは危ないって言ってしゃがませてるっていうシステムだったよういな気や、がする。グロいという SKT さん。か、落下したらぐちゃぐちゃって音と同時に血が穴から飛び散るシーンだったような気がする。だったらエイブマはシンガ55ンっだてな。ことは、アクションなの？オッケー。いや、グロいんおお。だな。待ってて。自分は攻撃はできないのかね。てかこれ日本語化されてるよね。ちょっと自や分はる攻かじ撃ゃ。できやに、できない。できないよね。ちょっとさ。みんなも探してくれる？エイバー55の。危ないとか仲間をこう指示出してるところ。ジャンルなんてあんのかな？フラッシュバックとかああいう系だよね。これは逃げていくだけだもんな。仲間に指示を出してこう、ちょっとずつ進ませたりとか。映像に残ってるムービーってこれのハットプス。わらわら様子でコムは解く派？ついエビズコさっズきグ見レてミもらっオン。たやつだよね。マイコーのダンスぐらいしか。あ、どうもこんにちは、こんばんは。実況者のこ黒れの柳です。これの何今のや分？つじゃね？ツナマヨさんこ前れ回何の続分？きをやっていき8たいと分？思います。なんか、バッドエンドとか言ってたけどね。あれ？どうした？あ、よかったよかった。くれえな、それにしても。ゲームディズニーの動画でそんな声があったような。ああ、それはエイブだった。あいつら可愛い声エイブしっててんだよ海外でね。はめっちゃ出てんだけど。エイブ好きだから俺持ってるよ、海外でしか出てないやつとか。あ、オッドワールドっていうシリーズ。この後？エイブでしたね。うわ、センサーが来こたれ時を探にし出した人は動名か前なが残けりれますば、よ。このキャラ雑誌アで見ラームたは。わ。ああ、このキャラ。海外では人気あるから多分日本でも売れると思ったんじゃないのかな。エイブ結構やり込んでるから特徴聞くとこれしか考動かなきゃえいけられない。そうなんだよね。ここまでエイブに似てたら、エイブが下に55なんもかしいくはるエイし。ブ99？俺この手のやつ好きだから絶対やってるはずなんだよな、これ。これがプレステでこの手が出てたらね、む他にず。も。もう過ぎちゃっでもた。いいぞ。いや、シュ3イン作ポッはシブない。みた日いな。本にはない。
この日本は2作しかない。ハラハラ感。またこっからか。え、あ、こ、あ、このムービーのことか。いや、違うのかな。ここまでしっかりローカライズされてるんだったらもうエイブしかないね。てか日本語化されてて、どう見ても妖芸だったんだったらもうエイブだろうな。じゃあどうするかって話だよね。エイブはハロー。ハロー、ハローって言ってる。この辺から投げる。なんか指示出せるよね、確か。しゃがんで。声で。来た。不思議なゲームだね。そうだね。ここまでしっかりローカライズされてるのって、まあそんなに少なくはないけど、結構ないからさ。日本、この看板まで日本語化されてるっていう。来た、これ。でもさ、確かにキャラ、この顔見るとさ、右上の顔見ると、ねえ、バグズライフっぽいよね。ちょっと、ちょっと。お、お、カモン、待ってて、おなら、キブエ、えへー、アハハ、だけじゃなかったかな。なるほど。じゃあちょっと違うのかな。ロマックスだった。ロマックス、待ってて、ロマックス。でやり取りあったらもうこれだよね。プレステ4のリメイク版とかじゃないですか、ね。この前探し分けて聞いたことないアクションだ。なんだっけと思って、なるほど、そう、ロマックス。結構低い。低い声。これの動画はどこ見れるんだっけ？エイブの殉職？これ海外版だもんな。どっから撃たれたの？向こう、そう、奥から撃たれたのかな。わらわら、俺が小学生くらいの時だから、プレステのはず。うーん。小学校の記憶か。どうかな、どうなんだろう。止まれって言ってた。あ、敵が止まれって言ってた。レイマン。攻撃はないらしいんだよね、こっち側に。おい、やれ、危ない、危ない。リ、スリッグ。あ、相手側が言う、危ないっていうのがあるんだね。スリッグって敵じゃないの。あ、スリッグ操ってる時にハローとかやると、あ、助けて危ない止まれグエとかになる。ほー、それは何のゲームだ。そのゲームはまさか、エイバー55っていうゲームじゃないの、まさか。だったらそれなんじゃないのか、単に。てかこれだよ。ちょっと待って、敵を操るっていうパートがあるんだな。それでも99しかできないのかな、敵操るか。やべ。はぁ。お初です。いらっしゃい。皆さん、お初の方いらっしゃい。あんまり挨拶できない枠なんで申し訳ない。シルエットだけだけど。あのね、これたまに本当にこのままエイブだっていう可能性もあるんだけど、たまに本当に全然違うゲームの時もあるから、怖いんです、この枠は。本当？なんかそれ動画で見つけ出せる人いないの？この、そういうセンスのある人。そのセンスを発揮できる方。ちょっとこれ動画意外とあんだよな。シルエットだけだよ。この、ちょっとこんなんばっかだな、ほんと。全員救出って敵。敵、あ、敵これ操らないか。さすがに無理か。ただだからね、南雲さんがもうね、エイブではないはずなんだよってなっちゃってるからわかんねえんだよ。うるさいな、これ。ここの住人はレベルが高すぎて、ついていけないわら。鍛えられているし、そういうの、こういう枠で、あ、あ、操った。来た。危ないって言ってる。ちょっと早口だけど。これじゃね。南雲さん、これじゃね。じゃなくて、危ないって感じ、伸ばしてたのよ。ああ。BGM の違いも。お手上げかな。お手上げかな。正直言って、プレステでもこれに似てるゲームってないと思うんだよ。なんかゲーム自体間違ってんのかな、何かを。違うかし、ああ、そうか。この敵じゃない、この敵以外にいたっけ。マシンガンだし、
危ないって言ってるし、ムービー中の換気扇のようなところに吊るされて落とされるシーンまであるし、もう一致してる。これ以上一致したらやばいよ。はい、いらっしゃい。これとしか思えない現象です。あのもう全部が一致しちゃってんのよね。もう全てが一致してるんですよ、エイブは55に。アースワークジムには？あ、見てみる？じゃあ、何度も何度もそれ言われるから。ちょっと、アースワームジム。大体プレステ版ねえんだよ、このアースワームジムって。あれ、プレステ版あったっけ？ねえよな。俺は海外メガドラ版すらも揃えるほど好きなシリーズなんで。間違いはないはずだな、これは。アースワームジムではないな。でもこれ見てもらった時に、これだーってなった時に。なかなか面白い企画ですね。どういう、俺がどうなるか楽しみだ。俺自体が。スーパニのフラッシュバック思い出す感じ。そうだな。何かワクワクしてくるよ。米さんからありがとうございます。ミンチシーンあった。嘘。いや、さっきミンチシーン見たよ。ミンチシーンはさっき散々見た。しかもシステム全然違うから、これ。めっちゃ攻撃できるし、当てはまってる部分が妖芸ぐらいしかない。妖芸かどうか知らない。あ、これバッテンドさっき見た。さっき見た。じゃ、もう一回見ていただこうか。アースワームジムじゃないはず。クレイマン、クレイマン、クレイマンなの？あ、これさっきのミチシュンと違うのかな？あ、一緒だな。ほら、暴れてる、暴れてる、ほら。暴れてるよ。ちょっと待て。南雲さん暴れてるよ。ほら、すげえ暴れてるよ。もっと暴れてる気がしたって言ってたけど、めっちゃ暴れてるよ。わらわら。で、笑うシーン。これだな。おう。ああ、顔のドアップ、ほら、顔のドアップだよ、ほら。記憶修正が始まったよ。なんだろう。もしあるんだったらやりてえもん。グッドエンドはどういう感じなの？じゃあ、バッドエンディングからグッドエンディングを見てみよう。たまごっち？あれだよ、ライザンバー記憶ではもっと100%。そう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 ！そう、それそれそれ。記憶なんて、そんなもんだから。洗脳？ちょっと待って。グッドエンドは敵、あいつを入れることになるのかな？ドアップあった？これグッドエンド見てます。今見てるのはグッド、ドアップあった、ブルースだ。はい。これグッドエンドの方かな？バッテンディング HD 嘘でしょ。さあ、南雲さん見てください、とりあえず動画をね。で、アップがある動画というのが発掘されたらしいんだけど。あと、ツナマヨさんがなんか貼ったけど、これは何の方？主人公と多分モブとの1対1だったのよ。これじゃね？違う。もう決めつけたくてしょうがなくなってるけど。それもグッドエンド。これ今グッド、あ、ほんと？それともう一個アップがあったというので見てみよう。これはオッドワールド、なんとかって書いてあるけど、これなんだろう、一作目かな。海外では、ゴー、エイバー55なんてタイトルじゃないから。気持ち悪いな。何分ぐらいは見ればいいかな。あら？これじゃね？ちょっと待って。ちょっと待って、何？食われるシーンか。これ何作目なんだろうね。まさかプレイしてねえとかないよな。ちょっと待って、どこ見りゃいいんだよ、これ。どこ見りゃいいのよ。2分間みっちり見ればいいの。アップ換気扇に落下するシーンではないよな。これもプレステ1じゃないんじゃない？プレステ1じゃない、パソコン版じゃない、 HD って書いてあるから。じゃあちょっとさ、
さっきのグッドエンドの40秒ぐらい見た。5作目らしい。あ、5作目か。グッドエンドの50秒ぐらい。ドアップがあったからね。プレイしてないけど何の話。ちょっと待って。50秒目どこだろう。もう終わっちゃった？俺が見てないうちに。40秒か。40秒、ごめん。見逃してた。ここ見たよ、さっき。ちょっと最初から見るか、じゃあ。1分20秒。ちょっと俺何探そうとしたんだっけ。ちょっと待って。そうそう。バグズライフね。俺の背中にあるけど、今。画像は出すわ。ごめん、俺が貼った方のやつ見てみて。おお。マジで？なんか違うの？何か違うんかい。あ、日本語版？日本語版。もしかして日本語版ってなんか規制の関係で映像が変わってるとかそういうこと？前の方にある。すごいね。連れてかれた。バグズライフをまず見てみよう。ついでにね、バグズライフっぽい最後の最後でドジキャラだったらしい。仲間は助けたけど、反対こういうキャラだったらしい。このまま僕は殺されてしまうんだろうか。あ、これちょっと落下するシーンか。さっきと違うね。なんか、映像がガビガビしてるけど。エイブ似てるよね。言ったら。もしかバグズライフなんじゃねえ、それっていう。なんだこの動画。マジでちょっとガビガビなんだけど。小学校何年生くらいかだっか聞いとこうか。正直1、2年生だったらあんま信用なんないから。記憶なんて。うわ、もうダメだ。動画ぶっ壊れてんじゃん、これ。なんでこんなことになっちゃったの？アップがある。バグズライフはアクションじゃなかったっけ。そうだね。46くらいだったかな。46結構でけえな。結構でけえな。バグズライフって覗いて、こっち見るとなんか違うの。これツナマヨさん、これ吹き替えの違い。吹き替えの違いか。あ、ちなみにこの動画とどう違うのだろう。な、ね、どういうこと。え、ちょっと待って、ちょっと待って、なんで見させたのじゃ。違うかどうかを見てもらうため。背中キモい。このゲームすごいんだよって言いながらちょっとやってた宇宙船から始まるゲーム。それはアドバンスの海外のゲームじゃない。それが聞きたいんだったらちょっとこの枠じゃない時にお願いしたい。ただ質問だったら、いや、この今のお題に関係があるんだったらいいけど。俺も、いや、ここまで来るとエイブだろ。で、共通点ありすぎだし。いや、さっき見てた動画は見せたいシーンの後からのやつだった。見せたいシーンのここの前ってことね。ここより前ってこと。ちょっとでも、これってエイブ 55? うん、エイブは55ですね。で、プレステでちょっとさ、ちょっとさ、ちょっと待って、あ、待って。画面全部撮っちゃった。バグズライフの主人公を銀色にしたようなやつだっけ？これに似た主人公のゲームってなんか心当たりある人いますか？バグズライフのアリを銀色にしたかのような印象。ちょっとエイブと並べてみたくね、これ逆に。エイブもそんな顔だろ。エイブ、あ。この時点で銀色なんですが。そうなんだよね。それもある。目がでかくて丸い顔で、ちょっとグロいけどさ。開けてすぐに映す動画以上に暴れて、お菓子の争奪戦するやつ？お菓子の争奪戦？そう。
そっか、いやでもね、これ下手するとマジで絶対もしかしてアンツとバグズライフを間違えてるとか。アンツ、アンツ、アンツって映画、どう違うかというと、お言い終える前に落とされてた。はあ、そっか、そこまで鮮明にあんだったらやっぱ違うのかもしれないけど、これちょっとお手上げ関連に近いよ、これ。お手上げ案件、お手上げだな、これは。エブで、エブ、ごめんごめんごめん、正直ごめん、そういうの、今じゃないわ。前に似たゲームってので、うん、瞑想した結果動画見せたらだったってなかったっ。いや、いくらでもあるよ、そんなの。もういくらでもある。だから人の記憶なんてそんなもんだから、本当に。みたいなゲームだと海外プレステのハートオブダークネスとか。ああ、まあでも全然あれが違うもんな。ああ、何かのアニメと今見てんのか、今左側に出てんのはエヴァ5号ね。翔吾さん、その足跡で。じゃあ読んでやるよ、お前。読んだらどうなるか、どうなるかちょっと見てみよう。AV 上で全裸銀色なら見たことがある。やべえ、肖像の性癖が出たぞ、これ。来た、これ。そういう変態チックなやつ見てるんだ、肖像は。ファイアーパニック？ワイルドロイドとかのがまだなんか希望があるけどさ、日本語化されてねえよな、あれ。ハートオフってありえんではないよな、うん、モブアリのバッド、嘘、モブアリ、わらわら様子べこむは特派、モブアリってなんだ、言葉を崩す。 You! You're not going anywhere! 140ウルトラの母かな。あー、なるほど。ハートオブダークネスはあまりにも共通点がない気がするんだよな。プレステ版は日本語化されてるものは出てないし。モブ、あ、モブ、モブね。もう、どこかと思ってた。モブなし？モブあり？あ。ディスクワールドってそういうキャラじゃないよね。ゆうまるさんいらっしゃい。これは換気扇みたいなのじゃないですね。終わっちゃった。これ別のバッドエンドなんだな。続編。離れたところにで悪い奴がいて、モブキャラに捕まって、うん、かわいそうだな。UFO で地球侵略するやつじゃないか。でもそれはね、この危ないとか言ってた？日本あのシリーズは全部日本語喋らないからな。危ないとか言うか。ね、悪く笑うでしょ。あ、まあね。いや、それだったらさっきの換気扇に落とすやつの方が、これにかなり一致してんだよね。いやー、これちょっと知りてえな、なんなのか。プレステじゃねえんじゃねえか、単に。だとしても、エイブだろ、これ。換気扇みたいなとこに、プロペラみたいなとこに落とされてミンチにされる、動画があるゲームで、エイブは55と似たゲーム。とりあえずもうちょっと飯食わして。頼むから。飯食いたいんだよ、もう。無理だ。俺、切れやすくなるからね、晴れたら。無理。だから。主人公のみたいなわずかにあり、を銀色にした。バグズライフのありを銀色にしたような、もう、わかんねえよ。ずっとエイブだよ、これ。再開は1時間後、30分から1時間後くらいかな。晩飯によるな。そうだな。これ無理だ。いや、次枠にいいよ。その場合、南雲さんを尋問するような枠になるからね。お前がやったのはエイバー55ではないんだなとか、そういう、お前がやったのはエイバー55なんじゃないのかって。もうちょっとよく考えてみろって。お前エイバー55やった、それ、これ絶対エイバー55だよなって。みんな言ってるぞって。お母さんも言ってたぞって。お前がエヴァ55やってんのしか見たことないって。そういう、そういう、俺が飯を食わないとそういう枠になるから。そうそうそう。お前だなって。お前はエヴァ55しかやったことがないんだって。プレステではエヴァ55しかやってないぞっていう。そういう尋問、記憶改変枠になるからね。一回あったから、そういうことが。その人はもうほぼそれで決定だったわけ、もう。いや、これ、今回以上に。いや、今回もかなりだってもう、かなり、もうかなりよ、これ。これかなり、これ。これかなり、エイバー55だから。言っちゃうと。
お母さんも泣いてるぞ、お姉さんも困ってたぞ、そういう枠になるからな。お前がやったのハエブ。片言になってんじゃん。でも兄さんの気持ちもわかるわ。映画枠の時と同じような感じでした。そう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 。でもこのパターンで本当にそれじゃないこともあるから、あれから吊るされてるシーンがあるけどこれ。もっと他のキャラの特徴も聞きたい。そうだね、ちょっとここ突き詰めても出ないかもしれないね。活動はこのご縁よく見ろ。いやーダメ、洗脳が始まった。まあ、とりあえずこの枠頑張ろう。ゲックス、昔見た夢を現実から覚えている時もありますからね。俺みたいにガノタなのに当時の純粋な記憶主制でガンダムのこと気づかなかったのに。そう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 、ガンダムを知らなかった頃にやったからわからなかった。別の引き出しに入ってるとか。その操れる敵、うん、危ないっていうやつがゴリラのような感じでムキムキだったわ。おー、エイブの敵って何種類いるんだろう。ゲックスは緑やからな。そうね、まあイモリ、ヤモリだっけあれ。イモリ絶対トカゲ、ただのトカゲ。実はファンタスティック4だったり。ああ、いやいやいや、日本語化されてない。敵っていうとサイレンなんだよね。あ、家族で三撃中やったことしか覚えてない。それしかないの、全部の記憶の中でそれしかないってこと。いやー、敵の種類か。ちょっとデイバーゴーゴーの敵、ちょっと鏡で自分の顔見ながら自分がやったのはエイブで100回くらい言ってみようか。ゴリラみたいなのはエイブにはいなかったよ。そうだよね、やっぱり違うゲームなのかな。ワイルドロイドは絶対攻撃的だから違うし。あの種類しか敵はほぼいないと言っていいのかな。ドンキーってなるとマジで違うのかな。いやー、そっか、よちよちスリック。早いな、まだ早い、まだ早い。この枠はまだ我慢しよう。洗脳は後からでもできる。横スクロールなのは間違いないんですかね。うん、だからエイブには、にシステム的に似てるらしいんだよね。まだ探してたのね。探してるんです。いろんなゲームの記憶がごちゃ混ぜになってる可能性。そうなんです。なぜ洗脳の方向で1個目さんがいるのか。いや、これもうね。横から見るゲーム？他の視線と変わない？いっそアウターワールドとか、横スクロールなのはかって、もう、バグズライフの主人公みたいな人が主人公の。システムがエイブに似てるって、具体的にどういうシステムでどこが似てたの？いや、なんか敵を操ったりとかね。敵を操ることができたりとか、そういう共通点らしいんですよ。でもこれさ、これ日本で、日本のイラストなんだけど、これバグズライフに似てるよねっていう洗脳枠。そう、視点は横、確実に横らしい。だからとりあえずエイバー55に似てるらしいんだよね。いや、でもエイバー55じゃない可能性、エイバー55の可能性って南雲さん的にはどれぐらいあるの？何パーぐらいあるの？サターンはなかったかな。あ、サタン？これバグズライフの絵？いや、これはエイバー55の攻略本。サターンはなかった。サターンはなかった。 PC 版のパッケージか。あ、これ PC 版なのかな。あ、 PC 版なのかな。似てるんだけど違うっていうもどかしい感じなのよ。いや、これ知りたいわ。正直言って俺的な、あれ、俺的な過信としては、俺この系のゲームを絶対逃さない人なの。もう大好きなの、これ。ほんと昔から。だからそんなにエイブっぽいゲームって、その話だけ聞いてると面白そうじゃない。普通にちょっとパズル要素があって、なんかちょっと難しそうな、こういう、もう絶対やり逃さないって。こんなあったらあー、なんだろう、なんか体験版、いや、エイバー55ってかなり体験版配ってるよね。とりあえずさ、南雲さんさ、これちょっととりあえず保留でいい。保留で、エイバー55はすごいキャンペーンしてるから体験版を配ってる。とりあえず、これ以上南雲さんを拘束するのもなんなんで、とりあえず保留で、で、俺飯食うから。どれ？クロックワークナイトなわけないよな。あ、いや、ちょっと待って、ちょっと聞き捨てならないコメントがついた。いや、でも喋んないよ、あれ。俺、飯食う、ナグも、休む。何度 A 級である。とりあえず、飯食ってくるから、30分ぐらいください。オツでした。
おつーん。30分ください。お疲れ様でした。おつー。でもこれめっちゃ攻撃的なんだよな。喋ん。和骨です。はい、タナさん、ニコメさんいらっしゃい。いやー、そうだな、エイブとの共通点を書いていこう。ちょっとこれもちょっと共通点、扇風機に認知、動画に扇風機。そんなわけで、続きはもうちょっと南雲さんの依頼はちょっと保留だな。和骨です。はい、これちょっと、これ以上ちょっと聞いてもしょうがなさそう。マシンガンを撃つ。ただちょっと共通点がありすぎるんで一応書いておく。ムービー中の隠し落とされるシーン、これも共通。ロバさん待ち？ロバさん待ちだけど、まあロバさん来てくれるかわからないんで次のあれでもいいんですけどバグズライフのアリを銀色にしたいかのような主人公の見た目。これもまあこれも意外と共通点な気がするゴリラのようなっていうのがちょっと違うよな。これがいないんだよ。操れる敵、これがね、だった。あ、これさ、なんでこれさ、選択してるところより行っちゃうの、このパソコンって。これがよくわからん。その、これでいいか。はい、いらっしゃい。あ、これ青じゃダメ。これはじゃ赤じゃダメ。これ青。ランキング上位おめでとう。和骨です。はい、ありがとう。ここは赤じゃなくて青。ここがちょっと引っかかるなっていう。半角スペースで区切る海外仕様に合わせたせい。あー、2バイト文字の問題のことか。なるほどね。今見てもらってんのはブラックソーンというゲームですね。これにはゴリラみたいな敵がいて、エイブっぽいゲーム。主人公が仲間を助けていくというね。これはでもスーファミです。あと喋りません。日本語は喋らない。スーファミでひっそりと発売されて、俺は大好きなゲームはい、あら、ルークさんいらっしゃい。あの、ごめんなさい、いっぱいいろんな人が今日来てくれたから。サターン一覧でビグってるけど該当するのない。そうなんですよね、サターンは出てない。サターンでこの手のゲーム出てなくて、いや、これね、結構この手の妖芸好きな人っていると思うんですよ。フラッシュバックとかアウターワールドとかね俺もそうなんだよ。そうなんだよね。プレステでそういう操作ができる、そういう操作をして敵を操ったりする。これさ、やっぱエイブ99見た方がいいんじゃないか。次の依頼が来るまではちょっと洗うか。エイブ99実は結構かなりそういう映像が出るとか。ジャパンバージョン。和骨？ハートオブダークネスって結局日本で出たっけ？出る予定が全部キャンセルになりました。僕はだから海外版を買いました。バグズライフっぽいのが気になったの。わかりました。マドカン族の使者が葬られた墓地だ。何？あった？今日東京すげえすげえ霧なんだけど。初見ん？ PC だけ、あ、そう、 PC は日本語出てますね。ジェームスポンドでも銀色じゃなくね。あの霧出てて結構幻想的だよ。たまんねえ。何がだよ。カミルーヌさんもいらっしゃい。皆さんいらっしゃい。 Z さんもいらっしゃい。ウィングさんも犬さんもすごいよ。ちょっとした霧だよ。でも月とか星はすげえ綺麗に出てる。ムカつく。黒歴史っぽい。ライザンバー。これが2のオープニングなんだな。コメさん、ありがとうございます。動画の人かもしれん。
まったく。いやあ、エイブ、それより静岡に光をもっと止まるようにしてほしい。止まる、止まる、プレステってものすごい本数あるからね。そう、あるけどね、僕はプレステは結構自信がある。この自信がちょっと過信じゃなければいいけど、俺はこのタイプのゲームが好きで、エイブ99すら持ってるから。結局違うと思うんだよ。分からん、結局分かりません。闇の中です。で、一応赤い文字にしたのはエイブ、こう、なんだろう、南雲さんが言ってるエイブじゃないはずと言ってる中で、この特徴の中でエイブと共通点が、エイブ、あ、ゴーゴーと共通点があるものを赤くしました。まあでも分かんないよな。小学校4から6年にやったということなんで、ちょっとこれ一応それも書いておくか。ジャンル、時期、エイブと同じに D なの？うん、らしいよ。エイブにかなり似てるらしい。敵を操作する、あ、これどこだ、敵を操作、敵を操る、敵を操るというとこも共通点、共通点がないとすれば、操れる敵はゴリラっぽい感じの見た目でも、エイブはゴーゴーも若干ゴリラチックではあるような、ちょっとな、ちょっと前のめりの歩き方だしさ。ていうか、これもしかしたらオープニングだけ？東京大阪間にリニアモーターカーを通す計画があるらしいですけど、うん、島根には駅になったら新幹線が通るんですかね。来世に期待かな。何年前なんだろうね。まあ何年前っていうのは、これ基本的にあまり、当てにならないんで、プレイ、発売してからずっとプレイする環境はあるからさ。完全してください。ドンキーコング、スーパードンキーコング、これ一面じゃねえじゃん。このノリ好きだわ。うん、キャスターライダー、我が山形には新幹線とかもね。クレイマン、クレイマンじゃなかったら何なんだろう。クレイマン、クレイマンは横だよな。これクレイマン、クレイマンって映像見てもらってないんだよね。2は見てもらったけど、ナグモさんがいればちょっと見てほしいね。でも、仲間を助けるとか敵を操るはないよね、クレイマン、クレイマン。新幹線より高速を早くつなげろ。あ、島根ってあっちか、広島の奥の方か。いや、待て、もうエグ、四国の可能性して、なぎくもさんを洗脳しようか。まあな、待ってると目の前を新幹線が通っていく。すごい地域があるんだな、山形。ああ、この敵だよね、ちょっと浮い、これごめん、浮いてる敵だわ。これの次ってないのかな。洗脳するなら急がずじっくりすり込んでいくんだぞ。そうだな、四国住みなんだけど。うん、おっと、これがあれか、あれあれ、あ、これ90、あ、じゃあこれ55だ。鷹の爪みたいに飛ばせば新幹線いらないね。飛ばすって何。99、あ、ゴールドマン様いらっしゃい、皆さんいらっしゃい。おい、こちらは長官のフレッグ、モラックオンザンバー。これが敵か。ニュースだ、よく聞けよ。ゴリラっぽくないんだけどね、ここで見ると。何を全部でいくつくらいあるんだろうと思って調べたら3300もあるのね。はい、そうなんです。ダークシードでもない。ダークシードも見てもらってねえけど、僕はビールの敵を操ったりできるっけ。デビアスの誕生日から2日経ちました。外貨がお過ごしですか。デビアスって開発どこなんだろうな。とか、これダメだ、ムービーしかねえんだ。ゴーゴーだしな。そして動画が暗い。どれもどれもどれもこれも暗い。このゲームのジャケ見たことあったけど、てっきりシーマンみたいな。ああ、なるほど。サターンのタイトルカズセンチョイだっけ。うん、小学4、6、ファミコンと年あたり一応。ごめん、いないんだもん、その人。聞けないんだ。その本には聞けないんだ。そもそも3300本も出てるから、時期聞いてもあまり意味がない。1年間に、ね、最大で600本ぐらい出てるから、プレスって。エイブ99か。オプスオプス、でかくなっちゃった。同人ゲームの可能性が。プレステでやったのは確かだとは言ってるけどな。
この枠をもう4年ぐらいやってるけど、やっぱりね、記憶っていうのは、人の記憶っていうのはもう本当に当てにならない部分があるんで、ひいまいって、英語で言なんうと、ともわらわら。英語で言うと、どうした？海男？日本版じゃねえもん。うわ、すげえな。本人の覚えてる映像共有できたら一発かもなのにな。それはそうだな。それはもういらなくなるの。この枠が。みんな、まあみんなで見ようっつって USB で繋いで。見て、ああって。ずいぶん記憶変わってんな、とかいう話。テンプレとかハイプレってたまに同人作品が入ってたりしてたよね。入ってたね。ネットやろうぜ系だよね。でも、これほどのクオリティのものは出ないよね。仲間、こういうゲームで、あれやったことないな。ムービーが、よし、覚えてる画面の絵を描かせよう。いや、バグズライフの主人公に似てるらしいんだよね。アンツってなんだっけ？アンツ。さっきアンツって言ってたの。左上さんいらっしゃい。アンツって気持ち悪いな。アバター的な感じ。よし、依頼主の脳に電極を刺そう。解決すんの、それ。ビリビリするだけで。ピクミン。ピクミン？あ、押しちゃいました。めっちゃ打ってたな。夢にダイブしよう。ジャンルいらないか。あ敵。これはエイブは55なの。あ、じゃあエイブ。BGM の鼻歌歌ってもらいましょう。もうビクミンで結論出そう。和骨です。おかえりんさい。はい、ただいま。SKT さんもいらっしゃい。皆さんいらっしゃい。これ日本語版じゃなきゃ意味ねえな。そもそも、かなり近いらしいんだよね。本人が言うにもかなり近いらしい。これに。餃子食った。何食べた？餃子を食った。プリンズ・オブ・ペルシャみたいなもんでしょ？そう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 。僕はライブではダイバーよりサークルモッシュパです。ダイバー。ライブではダイバー。ダイバー。サークルモッシュ。あー、はいはいはい。そういう系なんだ。昔俺がやってたバンドも、そういう、それ系の感じだったんだけど。初見ですはコツ。いらっしゃい。すごく NG がいっぱいついてるけど。あ、それも、あ、ついてるわ。ハーツ・オブ・ダークネスの可能性はないかな。ないんじゃねえかな。銃撃てるしな。基本的には主人公側から攻撃することは不可能らしいんですよ。URL 省略。はい。なんか来た。もしかしてジェームズ・ポンド？あれ？なんかすげえいっぱい出たけど。あ、オレンジさんすげえなんかめちゃめちゃいっぱい書いてるのか。何かと思っちゃって、よく書けるのこれ。開業すら入ってしまった。範囲間違えためちゃめちゃ、なんか何か誰かに広告されちゃったかと思ってびっくりした。和骨決定打出た？決定打は出ず、南雲さんもとりあえず今いないんで何とも言えない感じですね。ただこの今赤く塗ってるところが、エイブア55との共通点です。今聞いた。はい、いらっしゃい。依頼主にリッチレーサー4のエンディングを歌ってもらおう。なんでそれリッチレーサーじゃねえか。エンディングって歌だった。はい、ワイルドロ、ワイルドロイドね。ました。ただ主人公が攻撃できないんだよね。私、はじめまして。メテスト。がまたない。おい、ない。まあそう、プロペラに落とすって意味ではそうなんだよね。俺もこれが大好きで、たまに放送でやるけど、結構なんだろう。あまり評判が良くない。グロいとか残酷って言われておしまいだ。トゲトゲローラーに押し込んだけど、ね、いやープレステにはないはずなんだけどな。プレと言ったはずなのに。僕はもともとゲーム屋の店員やってたんでね、なんだろう、細かいソフトまで、自分がそんなに興味がないソフトまで大体把握してるし、もし気になる俺が好きそうで知らないソフトがあれば、もう、ま、漏らさずプレイしてるんですよ。こいのぼりさんいらっしゃい。先ほどありがとうございました。いやだからね、あとこの手のゲームも、このゲームもワイルドロイドも含めてね、海外、洋芸に関してはすごい好きだからやってるんですよ。エイバー55も含めてね。でもともとこういうエイバー55タイプのゲームはすごい好きで、うん、やってるんで、ハート・オブ・ダークネスすら海外版買ったりしてるし、だからね、ないと思うんだよな。であるんだったら俺も知りたいしっていう話だね。なんだろう。なんだっけな。まあもう南雲さんも今日この枠ではこんなそうなので、ロバさんって来てる？来てないかな。次の依頼待ちの人、なんかこうね、共通点ある別作品を始めた。なんかのインディーズゲームじゃない。セガ、セガ、いやこれね、プレステです。プレステで探してるんです。
セガが関係ないです。専務のお宝探しで5000円もらったことを思い出した。すげえ、あれってどっから5000円現金が置くの。そこまでだったら、でも小学生でそこまでやることはないと思うんだよな。シェンムー体験版、そうだね。さらわれたから、あ、お宝探しってシェンムーの体験版とは違うんだっけ。なんかちょっとニディゲーじゃなかったっけ。そんな感じだったような気がする。うん、寒そうだ。うん、なぜ近いもん、近い体験版とか違った気がする。そうね。小学生でそこまで買うかな。でもらえる体験版だったらエイブア55にもあるんですよ。体験版って確かエイブア55ってなんか売る気超売る気満々で、もうシェンムードの共通点もあるんですよね。あの秋元康が絡んでるみたいな。プレプレね。プレプレはだって年間費とか払うやつだよあれ。5000円とか6000円とか1万円ぐらい。1万円だったっけ。依頼ってどうやってするんですか。コテハンをつけていただいて、依頼があるんですけど、依頼したいことがあるんですけどって言ってくれたら依頼受けます。今ちょうど依頼がないので受けますよ。そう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 。妖芸はグロが好きなんじゃなくてリアルを追求してるんですよ。カルブレ悪質じゃねえよあれ。カルブレが悪質かな。悪質なのはプログラマーが技術がないとかじゃなくて売り方がこすい。かなり子供を騙して商売しようとしてるから、そういう意味ではなんか悪質かも。中島、中島さん受けよっか。皆さんご協力ください。中島がちょっと野球を誘いに来たんで。中島、ちょっと磯野、野球磯野って呼ぶ声入れたいな。野球しようぜ。忍たま、アドバンスじゃないんで、しかもあれ白黒ゲームボーイだから。いや、それだけじゃないよ。なんかあの可愛いペットシリーズとかあれだよ。あれひどいからマジ。あと大人を騙そうとするじゃん、あの人たち。麻雀出したりとかして。あるあるある。放送でちょっと犬さんが来る前に放送で昔やつ。中島と誰だっけ、あの女の人なんだっけ。中島と忘れちゃった。ユミコ、ユミコか。そうだ、なんか一郎の嫁って覚えてたんだろ。わし、え、ミヤ、え、なんて読むのそれ。わー、殺される。 N 島、とりあえず N 島さんよろしく。ケージオルライツ、リンゴの歌だっけ。今日の飯はカレー飯だぞ。どういう関係性なの。一緒に暮らしてんのか。変なオーラをまといながら。中島さん、地上の星歌ってください。それ違う中島じゃね。ゲームなんだけど、ルブ上げしたりモンスターと戦ったりする。あれか。スーファミ。サイコロゲームってのはね、スゴロクってこと？ただいま夕食の集中を代わり、イソノドカポン。ただいま夕食の集中を代わり。ね。ドカポン。怪しいね。レベルを上げたり。はい、ドカポン、ただいま勇者募集中。調べよう。ダークシードってさっき言った SFC。 そうね、スゴロクエストとかもあるな。ヒューマンなんだ。こんなタイトルなのに、タイトルオープニングはすごい。ちょっと待ってね、ここら辺かな。フォーチュンクエスト、ロンドベルさんいらっしゃい。フォーチュンクエストも確かに、あーなんかすごいな。ヒューマンすごいな。こんな感じだっけ、ヒューマンって。うわうわ、なになになに、すごいすごい、白すくみずみたいに出てきたけど、なんだよ。箱説付きで持ってる。これだ、早いわ。早いわ、オレンジさんのね。10名スゴロクエストの数倍もあるよね、確かに。はい、パチパチパチ。はい、ご苦労様でした。ただいま勇者おかわり中です。わらわらはい、オレンジさん、はい、ありがとうございました。うん、こういうこともたまにあります。うん、ああそうなの。天保、中島負けたってなんだよ。負けてはない、参りましたって。まあなあ、なんか画面できてねえじゃんこれ。なんで画面できてないのこれ。ちょっと待って、なんであれ画面できてなくねこれ。
おやおやおや、あ、俺がでかくしちゃってるわ、ごめん、なんかでかかった、ごめんごめん、中島三角形すぐ答えが出ちゃった。これやったことはないな、なんかちょっと普通の RPG みたいな。よいしょ、エイブと大違い、クリークさんいらっしゃい、いやごめんなさい、ドドンパシさんいらっしゃい、濃厚だけどな、わら、はい、濃厚そうね、エイブ濃厚ではある。まあ南雲さんがいないとこれ以上追求はできないのでね、これはちょっと保留です。うん、保留保留、一応出しとこうか出すだけ出しとこうか、どんどん、はいはい、いらっしゃい、やっております。あれなんだっけってなったんだけど、うん、依頼いいですか、スゴロクカメさん、はい、所長さんはスーファミやりまくってみる枠とかはやらないんですか。やってますよ、最近やってないけど、スーファミは一時期めちゃめちゃやってたし、64もやったし、やってないので言うと、うん、アドバンスもゲームボーイもやったしな、なんだやってないの、なんだ PC エンジンもメガドラもやったし、ディスクシステムもやったし、なんだろうね、カメさんね、行きましょうか、スゴロク系64、この企画面白いな、ありがとうございます。もう4年ぐらいやってるんですけど、案外みんなに見つけてもらえない感じです。はい、始まったよ、スゴロク、はい、スゴロク、スゴロク系と、バーチャルボーイあ、バーチャルボーイやってねえな、当たりジャガーですらやってるからな、たまにランキングに出る、よっしゃ未来よち、たまにランキングで見る、ランキングは結構入るよ、みんなのおかげで、みんなのおかげで、機種がわからないとちょっとこれはブレスって、いつもの主人公がいる、その中肉も型の機械あった、自分も記憶の中の中でゲームあるけど、うっすら雲型の機械、主人公の中にフォーチュンクエスト、雲型の機械なんかいたっけ、いやそれじゃないかもしれないけど、もしかしたらシーバス123か、違う、秘宝伝、ほんと小見さんか、ありがとうございます。プレステにあったっけ、商人を対象いたけって、雲型のロボ機械、フォーチュンにはいない、いないよねもっと牧歌的な感じ、それスーファミ秘宝伝、機械というよりご城の魔法器具っぽい、ああはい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 、おやおや、おやおや、スゴロク、プレステのスゴロク系だよね。あー、じゃあ、フォーチュンクエストいなかったっけ、あー、でもそれ、雲型じゃねえ。鉄道王は、鉄道王に雲型出てくる。おい、琉球幻想曲に雲型出る。嘘でしょ、嘘でしょ。あ、雲型の仲間なんかいるの、シンプルすんだな。ドン、はい、ゲームを探してます、みんなの早かった、ありがたい、なんか名前違くねこれ、まあいいや、はい、あーいいのか、すごバトルスゴロク、これと違うのかな、バトルスゴロクハンター、オッケー、バトルスゴロクハンター、バトルはつくんだろうか、除外じゃないでこれ、あごめん、なんで入れちゃった、え、除外、え、除外、え、除外じゃないでこれ、ん、ちょっと待って、除外タイトルじゃないのこれ、違いますって言ってるけど、あ違うの、え、立ち絵があったとか、何これ始まってるの、ベアリテ1500シリーズバトルスゴロクハンター、そういや今日服と買ってきたよ、うーん、武士道ブレイド、 FFT ってなんだろう、プロレス技っぽいけど、これなんだから天お前とはもう口利かんってのは、て動画とバトルスゴロクハンターは別っぽい、なんか別っぽい感じがあるけどさ、動画探してきてくんねえかな、なんか見つかんねえんだけど、これじゃねえのかな、それは雲型のやついないから、雲って昆虫の雲だよね。え、待って、いくつもの主人公、違う、待って。雲型これだよ。びっくりした。雲型って雲だよね。7位ロッテセガサターンじゃない？いや、プレステにもある。俺はその比較動画作ってるから。
広角機動隊わら。広角機動隊嘘でしょ。スゴロクじゃねえじゃねえか。あ、秘宝伝はそれなの。あの、何度も言わないで動画をください。その何度も押されても困る。動画がないことには。秘宝伝。秘宝伝、これ点打たない方が出るの。探してみる。ちょっと待って、今俺も探しちゃってるけど、これ、スロットしか出ないよ。スロットとは違う。次枠お願いします。はい。次枠じゃないってだから。次枠をお願いされるのは困るから。次枠は勝手に予約しないで。それは俺の人生だから。いくつの死にかそういうエンディングアットって意味。はい。そのキャラごとにシナリオがあるってことね。これが何なんだ。これは。ありがとう。海外版？シンプルシリーズに海外版とかないよ。待て。違うのか。ダイスでチョコボ。雲型の敵ってか味方？プレイ画面がわからなかったので立ち絵。立ち絵。立ち絵があるよ。なんかすごい。すごいなんか同人臭いけど、プレステなんだねこれね。あ、バトルハンターだ。斜め目線です。パンゲア。あ、パンゲアなのこれ。これまた香ばしい。違うよ。え、パンゲアなのこれ。日本。これがバトルハンターや。へえ。パンゲアでいいの。パンゲアってスーパーライトだよね多分。シンプルじゃなくて。ごめん画面ちっちゃいの。違う。ドラクエ5。スゴロクの要素ねえじゃん。日本語のやつは動画でないな。なるほどな。パンゲアだったらいいんじゃない。プレステパンゲア。これどうでしょう。おっと。ハイドラプタさんの何か一撃が来たよ。ガイアマスター。へえ。あ、クモなんかいんのかな。これカプコンのやつでしょ。ドリキャスとかにも出たけど。まあ早速カプコンだけど。斜め目線の感じは近いのかな ?FFT。え？サンダーフォース5のことかな？秘宝伝じゃなくて秘宝王だ。ドゥシュー。秘宝王。雲いるかは知らないけど複数主人公いるので。ガイアマスターっていそうだけどね。立ち絵もちゃんとある。PV 見ようぜ。ファイナルファンタジータクティクスだよ。ああ、はいはいはい。その報告はありがとうございます。今更買ったのねって感じだ。違います。早いね。斜め目線は合ってます。これ何でした？欲しい。斜め目線、これガイアマスターというあまり人気のないゲームです。ガイアマスターアドバンス、あ、ゲームボーイカラーとかでも出てたような気がするな。わらわら。え？いや売れなかったしね全然。カルドセプト立ち絵はあるか。カードバトル？あ、斜め目線は合ってるって。わあ、わかった。わかった。この枠でたまに出るやつだ。これわかったぞ。斜め目線プレステのあれだよ。あれ、なんて言うんだあれ。虎、え、虎の人とかいなかった？虎のおっさんとか。獣人の虎の人とか。ごめん、混乱してました。何なんだよ。何なんだよ。ガイアマスター正解でした。これなの？これ、あ、これだって言ってんじゃねえか。これだって言ってんじゃん、ガイアマスターで。あんま面白くないって言っちゃったじゃん。ガイアマスター。おいおい、すごいなぁ。ハイドラフタさんで。これ系の同じようなの多いですよね。あ、あるね。あの、作りやすいんじゃない？パチパチパチ。依頼していいですか？ハイドラプタさん。依頼がある方誰だ？ 888。パチパチパチ。しろつさん？パチパチパチやろうか。思い出したやつ？パチパチパチ。あー、今度思い出すわ。あの、プレステの中でもかなりマイナーな。ガイアマスターのドリキャスの買ったな。買ったか。次枠だね。ありがとう。じゃ、しろつさん。どこだ？順番待ちあるんじゃないの？順番待ちはロバさんが来ない限りはどんどん飛ばしていきます。シロツさんってどこ行った？あ、いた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 。シロツさんね。シオちゃんって人がいた昔。順番待ち、所長。いやいやいや。これはもういいよ。俺どうせすぐ思い出すし。持ってるし、そのゲーム。モーニング娘。の天空のレストラン。ち全部わかってんじゃん。鉄拳。鉄拳、鉄拳天。鉄拳天。よし、プレステのハゲのおっさんが主人公のゲーム。
ほんと嘘、終わり、終わりじゃねえかよ。あと5分って言ってなかった、2分って言ったのか、ごめん。次枠です。タコヤンです、よろしくお願いします。はい、所長です、よろしくお願いします。前回のね、これじゃね、予告通りちょっとハゲのおっさん主人公のなんで笑ってんの、バレたバレちゃった。はい、はじめさんもいらっしゃい。ハゲ主人公プレステのゲームどうだ、マクレーンでどうだ、マクレーンじゃねえけど、イピカイエの人でどうだ。はい、いらっしゃい。これは僕とタコヤンで作ってる100本動画といういいナイスゲームを2人で遊び尽くすわけじゃない、紹介する動画です。違います、全然可愛くない。違うの、嘘でしょ。本人がノリノリ、あ、可愛くない、広い。この動画面白かった。ありがとうございます。ゴッドオブ、ゴッドプレステじゃないもんな。そう、ブルースウィルスですね。ウィリス。ジャンルは何でしょう。ジャンルは何だろう。可愛くないヒロイン。ハゲのおっさんと可愛くないヒロイン。なの、地獄絵図。はい、いらっしゃい。はい、いらっしゃい。フィフスエレメント、フィフスエレメントか。フィフスエレメントか。なんだっけ、バイオハザードの人。スエレメント、この動画内でもちょっと名前は出してますね。見た目によってはスキンヘッドかもしれない。脚本動画よろしくね。ワコツです。よろしく。ダイナマイトデカ思い出す。じゃあアポカリじゃない、ハード、ワコツ。カレーメシ、ダイナマイトデカ、アポカリプス違うのか。アポカリプス違ったな、残念ながら。デート遅刻、おい、やめろ、いけいけいけ。ジョボビッチ、ジョボビッチ、うるさいな、なんか。デート相手を部屋に呼んで参加すればいいんですよ。意外と依頼あるかもしれない。ハゲじゃない、まだこの頃ハゲじゃない。衝撃的な事実。あ、ごめん、まだ画面出てなかった。この頃まだハゲてなかった。まだふさふさや。まあマクレーンだけど、賢い、やってみなくていいわ。いけいけ、もうデータ入れてもらって。バイオっぽかった、バイオっぽい。ああ、オーバーブラッドは KF くさくさだな。バイオっぽいゲーム、じゃあジャンルはバイオっぽい感じだね。スプリガンハゲてたっけ。ブサイクな彼女が、彼女ヒロイン、あれヒロインじゃない、ヒロインか。ブサイクなヒロインがいるハゲのおっさん主人公のプレステのゲーム。プレステ2だね。キルゾーン。ハゲてないだろ、別にあれ。ボディーハザード。ボディーハザードってそんな。サイベリア。サイベリア、ハゲてたっけ。ボディーハザードも片っ端から見ようぜ。フィフスエレメントなしと。フィフスエレメント。点が入っちゃった。ハゲ、あれ、ハゲじゃないから、あれ。ヒットマン。ヒットマン？ヒットマン？サイベリアはシュワちゃんに。ハゲてるな。彼女いねえけど。通天のおっさんでいいんですよね。うん？依頼主にとって、どの程度が可愛くないの？いや。オーバーブラッド懐かしいダブルピコ。バイオハザードっぽいゲームというのがポイントだと思います。これつえ。まあ、ボディハザードはバイオハザードっぽくはないか。だったらまだあれの方が近いよ。待って。人間じゃないか、なんか2じゃねえ、2じゃねえ、1だよ、ワン。バタクサイとかそんな感じ、可愛くない。ちょっと待ってね、強い。ハゲってどれくらい、ツルッパゲなのかハゲなのか。これじゃないんだよね、今見てるゲームじゃないよね。なあ、叫ぶな。ライフあった、通過、電話に出てくれん。ちょっと、ちょっと、終わった、終わったよ。実は持ってた、これ持ってる、わら、ヒットマン。ボディーハザード。ヒットマン？ヒットマンはプレステ1には出てないですね。どっちのこれ？どっちのこれ？ボディーハザードなのか今見てる。この今見てるやつか。オーバーブラッドなのか。これは俺が独断で出しました。どっちだ？今見てるやつかな？このなんか、ま、あのちょっと若干。あ、オーバーブラッドだって。まさかの。ブサイクな彼女見て。俺しかロック書いてない、ここ。白通さんでごめんな、書き忘れちゃった。ねえ、2ってさっき2出たよな。そうそう、まあハゲではあるな。そう、スキンヘッドとちょっと勘違いしちゃったな。彼女と、これか、不細工な彼女、これ。レディーみたいな感じ？ちょっと待って。ピポ選べる？電話に出てくれんって、ちょっと、どうなってんだ、これ。結構やってよ。
じゃなくて、いやーちょっと彼女見たいけど、ちょっと誰かそのブサイクな彼女の映像を探し出せる人はぜひ URL をください。ボンバーマンのリアルなやつだって。そうなの、それはあれじゃね、なんだっけあれ、サイレントボマーじゃない、僕にやらせてよみたいな。ピポお前何もしてくれないのか。そうベジータハゲというかニコラスケージハゲというか。またご枠ね。ご枠嘘でしょ。嘘。こうやって視点切り替え。あれ俺間違ったかもしれない。ごめんわかんない、そこら辺は気にしないで。視点切り替えで。わかるわけないよこんなの。そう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 。江戸山口のおいや、あれご枠ねもしかして2回取っちゃった。何ウィングさんまさか。懐かしい。可愛くない彼女。これ実況か。やべえ URL が切れてるこれ。なんで000って何？ウィングさんがなんか怖え URL 送ってきたんだけど。これが続編かな？ファイナル、あ、彼女どれだよ。あ、ブサイクじゃないよ別に。わかるのかお前に。いい声だな。やら優作じゃね？違う違う違う。彼女は正真正銘私のミリーアズレイだ。敵か？これなんだお前は。音量がちっちゃい。エアリス FF4 そんなこと言ってる場合じゃねえ、彼女に何とかしろよ。私が誰だか彼女に連絡を。僕だぞ。お前自身だよやっぱり。なんだろうね、そういう己の敵は己シリーズ。へえ、初期の鉄拳って誰だ、初期の鉄拳のヒロインって誰だ、まさかまさかニーナか。あれおい、これラスボスだから、これネタバレだから。やら優作だよね多分ね。ちょっとさ、ちょっとさ、どうも。おう、あ、これ出てくるのかな。ピーノの食卓に出てきそう。ああ、はいはいはい、そういうことね。あの当時の限界だった。これ、これじゃねえ、これじゃねえ、これ。この中腰の人じゃねえ、これ。可愛くない彼女って。これも同じ。あ、あとミリーで半ぐらい迷っ。面白そう。描かせないかな。この中腰なんなの。お母さんとか。このポーズなんなのだから。なんなのこのポーズ。ちょっと見ちゃうわこれ。中腰カップル。さっきの投げ雲さんの依頼されてたゲームらしいものがないかと思ってプレステのタイトル見てみたんですが、エイブ以外はなさそうでした。そうなんです。ないと思います。なんだこれは。だから多分エイブだと思うんだけど、それ以外にあるんだったら俺もやりたい。なんだこれ。マイケルのダンス中にある時間。なんだこれ。SS のタイトルもなかった、そっか。オーバーブラッドはそこそこ。すごい危ない感じがする。そうらしいよね。2が出たぐらいだし、日本でもちゃんと出たし、これ日本のゲームなのかな。これよくわかんない。何かを操作できそうな部屋だ。CQC かよ。はあ。この彼女ちょっとちゃんと出ないかな、ムービーとかねえかな。ニノが好き。ニノ方がちょっと豪華になったよね。ちょっとゴージャス感が。エンジンの進化途中っぽい姿勢。なんだって。よっしゃ。最終的にサラリーマンみたいになる。確かにハゲだな。そうだな。こういうハゲはあるからな。いろんなハゲがある。彼女。あ、彼女も使えんだ。この中腰なのは何なん。眠いので抜けます。おい、お疲れ、ありがとう。ああ、ありがとう、よかったね、解決してね。ありがとうございました。依頼ありがとうございました。そんなわけで、他のルートとか、白津さんが探してたハゲのおっさんが主人公の彼女が可愛くないゲームは、歩き方なんとかなんでペットントンみたいじゃないか。小見さんか、ありがとうございます。ルート覚えてないけど、依頼ってどうなるんですか。依頼はコテハンさえつけていただければ誰でも受けます。あとパソコンの同人芸とかは無理です。基本無理です。もう答えきれない。あれはたまにやるけど本当に本当に辛いから、しゃがんで歩いてっからいけない。これ画廊伝説みたいな感じだ。なぜかしゃがみ歩きがある格ゲー、画廊2とか。うん、じゃあタックさんやる。ロバさん来ないよね。ロバさんいないよね。そんなわけで白瀬さんお休み。あれロバさんいないね。ロバさんいないね。草をはみに行ってしまったよ。もう寝てんじゃん。これはどこ。まあいいです。ロバさんはまたいずれ来てくれれば。ずっとここに順番待ちとして入るんで。ないんだよな動きが。そうね。ちょっとあんまセンスないね。はい。明日やりますか。そうね。あ、俺明日なんかやる予定あった気がしたけど。ああ、ていうかあれだ。あれやね。ネスタの星やんなきゃいけないな。パニョさん。
ありがとうございます。ゲームギアのファリオさんって聞いたことない、はいはい、違う人かな。そうだね、ゲームギアもたまに質問できますね。昔体験版やっただけのやつでもいい、やっているんだったらいけると思う。体験版が配られるっていうのは意外と積極的にメーカーが売り込もうとしているものが多いから、結構有名なタイトルが多い可能性。タイトル分かってたらいいじゃねえか、もう。何がしたいのよそれ。ラザニア先輩マジでファンタ後輩とかどうすんだよ。ファンタやろうとか、ただのクイズわら、うん、ただのクイズというか、たまに何年かに一回いますね、そういう人。クイズ出してくる人、お前らこんなのわかるかつって、で、なんか結構変な、すぐ答えられちゃって、オレンジさんが一発目で答えて終わりみたいな、しょぼーんってして終わりで、電話来て解決しな、怪我しないうち帰れやつ。さっきのゲームのタイトルは何だったのすか。あれ、オーバーブラッドですよ。そのままリオです。オーバーブラッド、ガイアマスター、そこら辺かな。あと、ただいま勇者募集中おかわりとか。あ、え、誰？電話来て解決 OK。 ありがとうございます。あー、そうかそうかそうか、解決したんだね、行ってらっしゃい。下敷きに別れが決まったのかな、逆に。破局という名の解決ですか。そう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 、ね、終わりましたっていうね。じゃあ、体験版の人やる？誰だっけ？ごめん。あ、タックさんか。タックさんやる？よかったよかった。うん、よかったね。有名かどうかもわからないんですが、質問いいですか？あ、いいですけど、あの同人芸とか、フリー芸とかはやめてください。やります。あ、じゃあタックさんの次にパニョさんね。じゃあパニョさんね。パニョさん。パニョさんはロバさんよりも先に来るんで、順番来るんで、ちょっと待っててください。いや、ごめん、ちょっとって言っちゃった。これ解決しねえ可能性。俺のダウジングがなんかすごい反応した、今。ボーナスディスク60フレームのリッジレーサー1。南雲さん解決してません。じゃあタックさんから行きましょう。皆さんご協力お願いします。ダックスーファミです。いやいや、風の黒のは早いな。スーファミじゃねえかよ。風じゃねえ。スーファミ。メタルギア、メタルギアっぽかった。臭い作る。終作じゃねえ。こっちこっちみたいな感じかな。スーファミのどんなゲームでしょう。確かっていう不安だね。え？スーファミの体験版？ないないない。それはその人と別だよね。え？嘘？ああ、動いちゃった。それ違う人やで。そう、違う人。しか出てこない。うん。新作以外に何かあったよね。奇作だっけ、なんだっけ。今エルフのゲームが、これは早そう。いやー、わかんないぞー。エルフ無料だっけ。中島そんなエロゲーまで知ってんのか。ミソンに言いつけるぞ。見下ろし斜め目線、プレスってスワブグっぽい。デザインムーン？ん？ムーン？デザインがムーンっぽいってことね。なんだっけ？奇作？奇作あるよね。初めて買ったエロゲが新作。旧作、くらい。デザインムーンでいいのかな。ムーンでいいの。ムーン。ムーン。嘘。それ八尾純一のあれじゃないの。デバイスレインだぞ。え、ムー？あ、ムーって人がいるんだ。ごめん、俺それ幻想有給幻想曲とか知らないからさ。デバイスレインじゃないじゃん。有給幻想曲の人じゃないの。あ、ムーって人なんだ。デバイスレインだね、じゃあ。ちょっと、サターンプレスで両方出て。デバイスレインです。だよね、だよね。スーファミですよね、だよ。さんで情報混じってませんか。あ、全部ちょっと。ドプスド12あたりで体験版やった気がする。すいません、スーファミって言ったのパニョです。嘘。あ、そっか。え、ちょっと待って、なんか混ざってね。やめろ。受けてないのに書くんじゃない。ちょ、やめろ。全然ちげえじゃねえかよ。混ざってんじゃねえかよ。これ何機種言ってんの、プレステって言ってんじゃねえか。ちょっと待って、順番待ちの人は待ってください、ちゃんとね。これ体験版すごい面白かった。体験版ってあったんだね。あ、あったわ。てか、なんか全然ゲーム始まんない、ね、これさ、俺絵は嫌いなんだけど、このゲームだけはなんかすごい気になるんだよね。エルチキさん、ありがとうございます。いいね、カオスだね。カオスだね、なんか混ざってるね。どんなゲームが飛び出すんだ、条件ごっちゃ。じゃあシミュレーション RPG、 GRPS ってなんだぽい。デバイスレインというゲームか。そう、デバイスレインですね、これ。デバイス、なんでなんこれゲーム始まんないの。デバイス、右上の古文かわいい。デバイスレインはいろいろ惜しいゲームだった。そうね、なんかちょっと時代、あのね、発売がまず遅かったんだよね。なんでこんな時期に出したんだろうって。有給幻想曲じゃなくて、もうちょっとこういうのちゃんと作ってればよかったのにさ。じゃあメーカー違うのか。別に。葉っぱ体が見えるのは気のせいなんだろうか。初めて役に立った。え誰?20年代っぽい絵柄。初めて役に立ったリンコさんかな。リンコさんが言った最初。
デバイスで武器にマテリア的なやつトランシルバニアでスキル発動するんだっけね。98年頃って PS2 の情報が出てた時期だっけ。おう176かな。デバイスレインデバイスレイン C さんリンコさんだね。よし OK 176 176。動画再生めっちゃ言ってたね、うん、わら。あ言ってた言ってた。プレスお蔵入り動画よりは言ってないけどなんかすごい評判はいい。あリンコさん176か。もうじゃあ C さんなしだ。デバイスレインリンコさんのみで。あここじゃねえよ。どこだよこれ。これパニョさんも用だよこれ。リンコさんじゃあ解決ありがとうございます。ね複雑で興味惹かれる。待って後ろ髪惹かれてた。あそういうことね。体験版でやってね。じゃあパンニョさんでやるよ。98年ってまだドリキャスだっけ。98年はドリキャスまだ出てないね。上なぞえ見てるんです。セガサターンすらまだ死んでないから。明らかにプレステ動画のがニコニコでは受けがいいという。うんそうそうそう。セガサターンとメガドラはもうダメです。もう全然ダメです。どっちかっていうとメガドラの動画の方が力入れて作ってるけど。じゃあパンニョさん始めよう。じゃあスーファミね。電撃プレイステーション D にはお世話になった。お世話になったな。さっき順番待ち希望の人いなかった。いやパンニョさんでしょそれ。余計なことはあんまり。嘘でしょ。いるの。いるのか。誰だメガドラ。誰だ依頼に。待てこれまた混乱するからやめてくれ。誠は今の時期あり改めて言ってじゃん。いた。えパンニョさん以外にも。98年の末だねドリキャスいましたよ。エルチキさんが予約みたいです。エルチキさん予約なの。エルチキさんはごめんどこだどこなんだ。エルチキさんいない。あ予約いいですかって言ってるのか。オッケーオッケーごめんなさい気がつかなかった。エルチキさんはエルチキさん私でしょうか。エルチキさんレッドでお願いします。レッドがいいね。スパークスターが浮かんだ。スパークスターエルチキスーファミのスーファミで犬みたいな主人公がドンキーみたいなステージをやるスパークスター。ああそうだロケットナイトアドベンチャーじゃない。ああれスパークスター違くね。犬みたいな主人公ロケットナイトでしょ多分。このなんかロケットナイトアドベンチャーがフルネームだったかな。あごめんごめんスパイロごめん俺メガドラ版だけどこれ多分似てるからいいよね。スーファミ版はスパークスターでいいんだよ。そうかそうだ名前が違うんだ。ごめんごめん。盲点盲点。スパークスター俺なんかスパークスターってあれと間違えてた。リスターと間違えてた。コナミ感すごいなこれ。ロケットナイトはメガドラを見る。こっちの意味でコナミ感がすごい。スパークスターなんで名前変えんだろほんと。殴るぞコナミ。これではどうでしょうか。これも出た時期が微妙だったよな。ガンスタとか出された後に出されてもさ。ロケットナイト。うん。嘘。嘘。マジで。これ好きだったな。あ、そう。ちょっともう俺らの世代がやるゲームじゃなかったよな。パニョさんどうですか。音ちっちゃいな。ドンキーってスーパードンキーコングの方か。そうそうもうまあ大体そう。そうでしょ。そうでしょ。兄貴たち33歳の俺より。まあ、それより年上だから。40歳の人もいるはず。これメーカーどこ？コナミ。うん？あ、もっとクソゲー感、クーリースカンクか。ソニック系統で面白そう。まあ、これは。もうちょっとクソゲー感があったということで、オレンジさんが持ってきた、ビスコンティ城、なんかアルディラン、ライトフット。なんでこういう動画なの。ちょっと待って。待って、ないな、これ以上。いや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 。あー、そうね、そういうのもあるな。トサカで攻撃のやつね。クソゲー感はちょっとこれ、コナミ感よりもちょっと難しい。ん BGM だね完全に。動画がねえ。ああるわ。なんでアスヒがおかしいんだよお前。トラさんかこういう感じ。細いんだよ。頼むよ。なんで細いんだよ。それでもここの人たちならば。おっとちょっと待ってねごめんねちょっと待って二面。トラッコに乗ってる画像があったんでそれっぽいかなと。トラさんって何？トラさん映画？十字で見つからなかったら次の機会にしようかと。どうですか？
犬みたいな主人公がドンキーみたいなステージをやるゲーム、やるみたいな、みたいなステージをやると。10時で見つからなかったら次の機会にしよう。パンフレットに嘘、外人のアスヒ虫は異常、社会の犬みたいな主人公じゃなくて社会の犬、違う、手がかりとぴったりだな。ディズニーじゃないよね、多分違うと思います。じゃあこのロケットに、待って、スパークスター違う、どちらかというとカンフー映画の冒頭、そうだな、あれは縦長だけどな。ディズニーじゃないよね。犬みたいなやつがスーパードンキーコング的なゲームで暴れるゲーム。タズマニアか？メガドラの。スーファミだって言ってるの。スーファミで犬みたいな主人公？ディズニーの可能性も。ディズニーの可能性。あー、グーフィー？犬種を。グーフィー。ライオンキング。あー、犬みたいじゃないじゃないか。猫みたいじゃないか。犬みたいな顔の人って可能性もダブル。グーフィーって、つまりみたいなゲームじゃないな。全然違う。ブルート、もう所長さんの声で犬って聞くだけで反応しちゃう体になっちゃった。どんな体だ。犬って足で立ってるのかな？四つ足かな？ダックスフンド、タイニートゥーン、グーフィーのゲームあるんだけど、あるんだけど、あの全然あれじゃない。全然あれじゃない。なんかあのなんつうの、魔界島みたいなゲームだった。まあこれマイナーだからわかんないと思うけど、じゃあ一応見せよっか。グーフィー、これじゃない、みたいなゲームだったよ。ドンキーコングって可能性も。ドンキーコングの2とかじゃないだろ、まさか。違う、何と違うんだ。ヒゲ丸、そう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 、ヒゲ丸って。ヒゲ丸だな。カプコンっぽいな、なんかいろんな意味で。もうちょっとヒントくれる？ディズニーの可能性？ドンキーと比べられるならドンキーってことはないんでは。うんね、いい、犬種ってなんだ。犬種をね、犬種、はい、ここじゃない、ここじゃない、ここだよ。しかもゲームでここ前はあれ、あれでもね、あのファミコン版のミッキーが全然なんか黒いやつが主人公の変なゲームっつって、いや、これではないです。はい、これは絶対違います。グーフィーは違います。 URL 省略、来た、なんか来た、オレンジさんか。ドンキーみたいなってことは右横スクロールってことで、まあそういうことだと思うよ。あとステージも若干、あ、こっ、さっき出たさ、あれ見ようぜ。うわぁ、きつい感じ。ムササビ？これじゃね？早い。出来悪すぎ、クソゲー感あるじゃん。メガドラのミッキーやりたくなった。ファニョさんどうですか？山猫。山猫。山猫だよ。憎たらしいな。ドラッキーみたいな。ソニック？どちらかというとドンキーよりソニック。そうだね、ソニック感が強いな。絶対ソニックパクロードして失敗してる感じ。レア車のあいつ。今回。横移動が多かった。なんかこれ海外だと64で出てたとか。いや違うんじゃねそれ。あ、そうなんだろう。それはそれは違うやつでしょ。今回じゃない。ガーフィールド。オーサムボッサム？ガーフィールドで、に、待てよ。スーファミにないような気がする。ちょっと待てよ。あれ見るか。なんかトサカで攻撃してるやつ、さっきなんか誰か言ってたよね。すっげえ忘れた。プロックスはちょっと犬じゃねえしな。ニトロパンクスマイトヘッド。ヘッズか。ありがとう。社長さん横じゃなくて、縦。縦？ファミコンだけだったか。ファミコンしか出てない上に海外で人気あるのに海外では出てないという、なんかちょっと。カーブン系だと誰がいるか。犬が主人公をまず挙げてみる。そうだな。戦い原始人、トリケラトプス。ちょっとさ、怖い怖い怖い。ゲーセン版みたいな雰囲気あるけど全然違う。チェルノブ？犬？何の犬なんで？政府の犬か。すごい。犬みたいな主人公。社長が最近やってたやつだこれ。あ、そうなの？トサカで攻撃するやつ。スーパードンキーコング的なってどこに書いてある？あれ？あ、ドンキー、そうだね、ここに書いてある。いや、かなり。違う、何しに行くんだよ。あれはあと100年ぐらい解決しないから、チェルノブイリは。ハットプス。はい。プロックスか。このゲームではないですか？今見てるやつ。
ヨギーベア、ヨギーベア、などのワイヤーアクション。おう、佐藤さんが貼ったやつも一応開いておこう。あのね、違うの、パニョさんがいなくなっちゃったの。パニョさんがいないとわからないの、これ以上。 BGM が少なく説明も少なかったイメージ。 BGM が少ない説明、これではないんだよね。冷圧は消えてないから大丈夫、まだ俺には感じてるから。じゃあライオンキング、説明がないんだったらライオンキングかもな。意外と説明はないような気がするけど、犬っぽいよね。今いたぞ。あ、これそう、スーパードンキーコングっぽいよ。今いた？いたいたいた。あれもうあと5分か。早いな。うそーん。盗まれてる時間が。もう5分前か。SM 調教師瞳じゃねえ。これは面白かったな。説明少ないし、デイブのやつ、ドンキーコングっぽい。答えが出たのでしょうか？答えは出てない。本人はもう来てない。南雲さんが来てない。スーパードンキーコングっぽいもんね。誰がプレイしてんのこれ。包丁ざっくり。ナルトだな。ナルトの声、声優さんみたいな感じ。独特です。血が。怖いな猫。似てるけど多分違います。似てるんかい。まさかの似てる。はい、ライオンキング。これライオンキングのね、最後いいんだよね、すごい。あの、1対1の崖での対決がたまんない。ミスターナイツ、ミスターナッツ。じゃあ先に佐藤さんが貼ってくれたやつを見よっか。それはちょっと、クーリースカンクっぽいやつ。似てるわ、泥沼フラグ。似てる、だってライオンキングに似てるってことはほぼ犬じゃねえか。ああ、まあ、スーパードンキング、もう何でもいいわ。スーパードンキングコングっぽいな、みたいな。バー、あ、スマッシュポ、スマ、ポップスマッシュってテニスじゃねえか。わかんねえ、これだーって言うかも。あ、佐藤さんが貼ったの、ライオンキング。誰、これ誰が貼ったんだ。これをいや、ライオンキングではないです。服着てました。おー、じゃあこれ服着てるね。わらわらま、わらわら。なんで URL 貼っちゃってるの。ヨギーベア、ちょっと待ってね。ヨギーベア今、あ、これよ、これはヨギーベア。これ、わら、服を着てるとなるとディズニー。んー、じゃあ、あれでもねえな。なんだ、バニー、バックスバニーでもねえな。ハットプス、わらわら様子でコムは得派。主人公の色って何色？ヘベレケ。ヘベレケ。これじゃないんだよね。これじゃないかどうかだけでも早く言ってください。次に行けません。なんか猫背だったイメージ。猫背のイメージはもうあれだよ。ちょっと待って。猫背のイメージ。とりあえず今見てる映像がそう、これだとかこれじゃないっていうのだけ、それだけ早く。早くください。1秒でも早くください。それがこの枠のちょっとルールです。なんだなんだ、なんて書こうとしたんだっけ。猫背だったイメージ、猫背のイメージ。違う、ヨギーベアじゃない。次見よう。でも呼ばれた気がして体が反応しちゃう。何がよし、ソフエルだ。妹、お家にいるんですよ。おかしいですよね。101で、まあ、ポコニャピキツやっちゃって、ファミコンのチキチキマシンだけのレースではないな。姉もやっちゃったと思ったファミコンだしな。で、次にね、もはや犬はどこに、わらわら、URL 省略。あー、美女と野獣とかあるかもな。でかいリス。ちょっとさ、ちょっとさ、めっちょっとハリハリ。うまいのね、みんな、ね、違います。違います。やないかい。いや、だってもうしょうがないもん。もう片っ端から見てますよ。動物が出てるゲームに見るしかない。質問なんですが、サターンの誕生日の時の映像発売の方にアップされますか。つべ、サターンの時はされると思います。あ、されると思います。でもしかしたらできないかもしれない。あ、時間もうちょいいけそうです。はい、あ、本当？ごめんね、ちょっとこの枠では無理っぽい。いい、違います。違います。ポコニャンじゃない。ポコニャンはね、ゲームボーイ版が面白い。いや、もう、あ、ごめん、除外。ミトロパンクヘッ、パンクマイトヘッズ。ポコニャンと固まんねえ。ポコニャンはちょっとさ、まあいいわ。オツ、もう9分なんで。うん、ありがとう。あと見てもらってないのは、ゴン。ゴン？これじゃねえ。はい、次枠です。え？
ポコニャン行ける人いるの？ポコニャン行ける人いるよ。ここはそんな、そういう強者もいるから。クラッシュは奥に。テイルズでもいいという人がいるから。あれオスだよって。ゴン、わらわら。右耳、右耳。犬わら。ダックハントの犬。ダック。次枠です。あとごめんなさいね、あの、エルチキさんもしかしたら間に合わないかもしれない。あとなんかまだ貼ってないのってある俺が。